禁断症状、恋の病よ。私のこと好きになったんじゃない？あなたが私のセックスの相手。今日から私は彼女だよ。はい、椿くん、今日の分。そう、よだれが私と椿くんの絆。私、嬉しいことが起こると口からよだれが溢れ出ちゃうの。趣味？ハサミかな。勝手に私に抱きつかないで。ハサミを挟んで泳いでたら腰に日焼け跡がついちゃって。今気持ちが通じ合ったの。私の彼氏は椿くんだけだよ。笑顔じゃないけど私が映ってることに変わりはないわ。行きましょう。椿くんはやっぱり私の足を独り占めにしたいってことでしょ。椿くんと一緒に学校から帰ることの方がずっとずっと楽しいの。直接自分の手で触ってもいいわ。感じたことのない妙な気持ち、この感覚は嫌じゃない。あなたが私の感覚を変えたのよ。実は私も好きな人がいたの。その人のことが本当に好きで、その人から会いたいって言われたらこっそり会いに。嘘だよ。怪我しちゃうかもしれない時は私に抱きついてもいいのよ。これから先もっと不謹慎なことすることになるんだから。